はいどうも、カルラチャンネルのカルラです。今回は初めて実況するということで、何からやっていいかと思いまして、結構みんなに知られてない明細を紹介していきたいと思います。では早速やっていきましょう。紹介する明細は固有武器、シグネチャーウェポンと呼ばれる敵が補給しているぞ。明細なんですが、これを知ってる人が結構少なくて動画にしようと思いましたね。いや、知このらないっすね。武器の入手方法は結構限られていて、現在出ているのが、えーっとこの MX9 がデジタルボーナスの特典で、あと今やってるブラックマーケットの備蓄品だったかな、それでたはずです。あとは海外の COD 公認店で美容法を買うとハンドガンのこういう武器が手に入りますね。それはすごいね。知らなかったでしょ、こういう情報。うん。それ公認店のやつは知らなかった。公認店ね、海外海外にしかないんですよ。日本人で買ってる人はいんのかな。本当のマニアはいそうだけど。そこまで、だから、そこまでするかって。で、その武器を手に入れた後の解放条件なんですが、まずレッドタイガーを出すことですね。その武器でヘッドショットを100回やる。それが終わったら敵が補給を受けている。チャレンジが出てきますね、2つの。まずはリアクティブ明細で MX9 の場合はメダルを全ての種類のメダルを集めるというミッションでしたね。メダルというのはキルをしたりした時にリベンジとかよく出ますよね、上にフィーリングとか。それが6種類ぐらいあって、多分それを全部集めればゲットできるはずです。でもう一つのこれがマスタークラフトっていう明細なんですけど、これは死なずに5人キルを50回すると手に入りますね、 MX9 の場合は。大変や。結構辛いっすね。ついでに言うとリアクティブ明細も見せたいんですが、カスタムゲームじゃなんかつけれないんですよね。まあ実際の画像はこちらです。おお。画面右上。右下じゃない。どこかわかんないけど。なんかありますね。ということで今回のあとこのマスタークラフトめっちゃ寄せ。キルすると音が鳴るんですよ。ストップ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 。クリーンキル。ストーブがうるさくて聞こえる。あ、ごめん。今、いく。やっぱストーブだよな。やっぱストーブって言うよな。ストーブだよ。トルコを抹なん殺。ですごいでしょ。あ、聞こえてきた。ストーブみたいな音。本当に灰みたいな。灰だね。あ、魚いる。ということで今回は固有武器シグネチャーウェポンの説明でした。